僕たちがこれから話を聞きに行く相手だ。僕はちゃんとそいつから抜き取った通信機で情報を取ってた。ああ、考えて行動しないから手間が増える。この銃で苦しみを終わらせてほしいか。分かった。そうだね、その通りだ。相変わらずの悪巧みか。その声は、え、ダサい。最悪。うわ、最悪。全然変わらないね、中也。ああ、どういうんだ。いや、それを通り越して少し怪しいぜ。デッチの芥川は騙せても、そんなクズなら俺がとっくに殺してる。だが俺と戦え、ダザ。待ってたってことか。死なす。絶対こいついつか死なす。鎖を壊して私を解放したのは君だよね。てめえ、君が言うことを聞くなら知ってると思うけど。てめえ、あっそ、まあ予想はついてたけどね。ああ、中也、君実はいい人だったのかい。早く死ねって意味だよ、バカ野郎。違う違う、なんか忘れてない。二度目はなくてよ、なくてよ。気に食わねえ。私も昼夜の全てが嫌いだ。そうか、もちろん嘘だよ。無駄だよ、君の。アゲンしたんだよ、本気なら頭蓋骨が砕けてたぞ。へえ、ダメ。絶対いつか死なす。なんだあの異能は。さすがギルドの異能力さ、驚異的なタフさだ。不満だ。ダサい、ダサい。てめえ、深手じゃねえか。可能性は一つしかない。お見事。ダサい。ダサい。中也、何言ってやる。手が伸びで戦場に出るならこれくらいの仕込みは当然だよ。侮辱の許容。敵は消滅。